漢字というのはめちゃくちゃ多い。例えばある情報によると漢字は10万字を超えると言われている。多すぎ。だが、なぜこれだけの漢字が生まれているのだろうか。理由は一つとは限らないが、今回は、なぜ漢字は多すぎるのか、を解説していきたいと思うぜ。よろしくお願いします。ではでは、レッツゴー。さっさと漢字解説。では、解説を始めよう。まずはこの漢字の多さについて、5つ、理由を挙げよう。1つ目は異体字の多さ。2つ目は専門用途や人名、地名などの漢字の拡張。3つ目は使われない漢字。4つ目は標語文字の特徴。5つ目は組み合わせの特徴。だな。漢字と同じで理由も多いわね。結構多いが、まずは1つ目の、これは必ず関係していると言っていい体字の多さ、だ。異体字は、簡単に言ってしまうと意味と読みは同じで、形が違う字、のことだ。例えば、変、という漢字の異体字は、めちゃくちゃ多いわね。そう、細かな違いではあるけど、これらの異体字も全て漢字なわけだから、この字一つ一つを漢字1個としてカウントすれば、そりゃあ多くなる。で、台湾教育部異体字辞典というサイトでは、正字29920字、異体字74381字を収録していると書かれているので、異体字が7割程度占めているんだよな。そりゃ多いわ。旧字体と新字体の関係、反対字と簡体字の関係、その他略字などなど、こういった歴史の流れで生まれた異体字たちを全て含めて、数としてカウントすると10万以上の漢字があると言えるようになるわけだ。異体字が大半を占めているのね。では、サクッと次に移ろう。二つ目の専門用途や人名、地名などの漢字の拡張についてだ。専門用途？ここでは、例として中国の元素の漢字を挙げよう。左はラドンという元素を表す漢字であり、右はテルビウムという元素を表す漢字だ。なかなか、マイナーな元素を引っ張ってきたわね。このように中国では、元素に対し新しく漢字を作る場合がある。もちろん全てが全てそうとは限らないがな。ちなみに、これは左から軽水素、重水素、三重水素を表している。これは水素の同位体だよな。線を足すだけで水素の同位体を表すのは面白いわね。こういうのもあるんだぜ。そして、中国では新しい元素が見つかると、その元素の漢字が作られるので、どんどん増えていく。まあ、そんなポンポン元素が見つかるわけではないが、そういったものも漢字の多さに関係していると言えるぜ。また、人名や地名とも言っていたと思うが、これは日本の例を見ると、なんじゃこりゃ、見たことない漢字が含まれてるわ。上から今朝が山、西東町、幅上、だな。今朝が山は名字で、西東町は岡山県の地名、幅上は秋田県の地名だ。この3つの漢字のように、地名や人名に特有の漢字というのもある。以前解説中に出てきた名前、称王というのも、この類だと言えそうだぜ。このような専門用途や人名、地名などの漢字の拡張によっても漢字の数が増えていくんだ。なるほどね。では3つ目の使われない漢字だな。まあ、これは私たちが主に使っている漢字とは別の漢字。例えば、何これ？上の失水というのは約束ごとの証拠とする割り符という意味のある言葉。は水がぐるぐると回る様という意味のある漢字だ。質やはどちらも漢検配当外であり、一般に使うことはない。昔、使われたことのある漢字だ。また、漢検一級の漢字であっても日常に使わない漢字というのは多くある。この漢字たちも、一般的には使われないわね。こういった昔は使われたことがあっても、今は使わない漢字、というのも、含めていくとどんどん蓄積されていくし、今も、漢字が新しく作られて広まったり、昔の書物で見たことのないような漢字が見つかれば、それに伴って増えていく。結果、漢字の数が多くなる。漢字は増え続けていくのね。で、今言った3つの理由というのは、今は使われない漢字のことや、稀な漢字について話しているものがほとんどだったよな。もちろんこれらが漢字の多さの原因としても考えられることは分かったが、ここで、常用漢字の数は、2136字ある。多い。よく使うであろう漢字がなんでこんな多いのよ。異体字やその他使われない漢字、稀な漢字を省いてもこれだけある。次はそのことも踏まえて話をするぜ。ここで4つ目の標語文字の特徴だ。標語文字というのは簡単に言うと音と意味の両方を表す文字、のことだ。漢字は音と意味の両方を表す文字なので、標語文字と言えるな。それに対し標音文字というのは音を表す文字、のことだ。例えば、アルファベットは、一つ一つの文字に意味があるわけではないが、音は一つ一つあるので、標音文字と言える。標音文字のアルファベットは、組み合わせて語を作ることができる。対して、
標語文字の漢字は、漢字同士を組み合わせるのを抜きにして考えれば、ある程度新しいものや、新しいことが出てくるたびに新しく漢字を作る必要がある。生き物を例に見ても、犬、猫、鹿のように、それぞれの生き物にそれぞれの漢字が存在する。こういった、ものを表す際に、漢字を作らなければならなくなるのも、これだけ多い理由と言えるな。また、生き物を表す漢字で、常用漢字外にはなるが、タコ、を例に出すと、3つ、表記があるな。このように、同じものでも、別の表記の仕方があることも理由の一つとして考えられそうだよな。一つの生き物だからといって、必ず一つしか漢字がないとは限らないのね。では最後、組み合わせの特徴だ。常用漢字の中では6割以上が形成文字だと言われている。ここで、形成文字というのは音を表す部分と意味を表す部分を組み合わせて作られた字のことを言うぜ。ほうほう。例えば野球、という漢字は、音を表す字と意味を表す字を組み合わせて作られているので、形成文字だ。これが、漢字の多さとどう関わってくるの？形成文字というのは、もうすでにある字をそれぞれ組み合わせるだけで、新しい漢字が完成する。これは、一から文字を考え出すことなく、既存の文字を応用して作れるということだ。つまり、漢字を作るハードルを下げている。確かに、実際、アルファベットを新しく10個作るより、漢字を新しく10個作る方が簡単な気がするわ。こういった、漢字の作りやすさというのも漢字の多さに関わっていると言えそうだよな。そう考えると、漢字が多くなるのも不思議ではないわね。今回の動画はいかがだっただろうか。今言ったこと以外でも、考えられる理由はあると思う。聞いてると、漢字が多い理由について、自分なりに色々考えてみたくなっちゃったわね。これは本当に、漢字の世界は、面白い。ということで、もしこんな理由もありそうだな、と思ったら、コメントで書いてくれると嬉しいわ。ではでは、ご視聴ありがとうございました。